交換のための会議を開いているというのが 76%、地域のボランティアが学校内外の見回りを行っているところが 69% なので、対策は確実に進んでいます。そうですね。しかし今回の事件で女の子は一旦学校から自宅に帰った後に一人で出かけている間に事件に巻き込まれました。子供が一人になるのを